はいどうも、大悟です。というわけで今日のテーマはですね、その顔浮気されますよということで、浮気されやすい顔っていうのが実はあるんですよ。はい。それに自分が当てはまってるのかどうかってことをチェックすると、まあ、ちょっと浮気対策の一環になりますよと、いうことで、そんな浮気されやすい顔の秘密についてご紹介していきたいと思います。本日のワインは、僕の一番好きなカリフォルニアワインの一つであるハーランステートを飲みながらやっていきたいと思います。乾杯。はい。浮気されやすい顔ね。どうですか皆さん、浮気されたことあります？はい。で、浮気って非常に複雑なメカニズムなので、今日の話だけで、まあ浮気のね、全部を明らかにするのはかなり難しいです。で、この浮気を例えば相手にがね、浮気癖がある人を見抜くためにはどうすればいいかとか、どうやったら相手の浮気癖を止めることができるのか、あるいは自分が浮気しやすいんだけど、それを抑えるにはどうすればいいのか、みたいな話は、概要欄の方からぜひですね、Dラボをチェックしてみてください。で、今回のテーマはですね、ニューメキシコ大学が行ったちょっと面白い研究でして、女性がですね、浮気しやすくなるタイミングというのを調べたってちょっと面白い研究です。で、これ男性版に当てはまるかっていうと、男性は基本的にはいつでも浮気したがる人間なんで、タイプなんで、男性の浮気しやすさとはそこまで相関しないかもしれないんですが、ただ、似てます。非常に似てますんで。で、今日はちょっとね、そんな、珍しい女性の浮気に関する研究をご紹介したいと思います。結論から言うと、彼氏が、顔がね、左右対称じゃないと浮気されるリスクが上がりますよっていうそういう研究です。だから男性の皆さん、自分の顔を鏡でチェックしてみてください。顔、または体が左右対称じゃないとパートナーに浮気される可能性が高くなるので、特にハイランキーにはぜひ気をつけた方がいいですよっていうそんな研究ですね。はい。ホルモンバランスの変化によって女性が浮気しやすくなるって話は、まあ、皆さん周知の通りでして、女性はやっぱりハイランキーになると優秀な遺伝子を求めて浮気をしやすくなりますよってことはいろんな研究で明らかになってるんですよ。で、今回は、まあ、そんなハイランキー中の女性が特に浮気しやすくなる条件は何なのかってことを調べてくる、そんなちょっと面白い研究ですね。はい。この研究ではですね、多くの、男性と女性というかカップルを集めまして、そのカップルのですね、特に彼氏側の体型をチェックしました。顔や体型がちゃんと左右対称かどうかってことをチェックしたんですね。これ左右対称であればあるほどいい遺伝子を持ってるってことに一応生物学的にはなるそうなんです。はい。で、すべてのデータを分析したところ何が分かったかっていうと、ハイランキーの女性は、なんと、顔が左右対称な彼氏とセックスしたいというこの欲求が 25% 上がるってことが分かりました。だからもし皆さんが、男性の皆さんが顔が左右対称だったら、パートナーの人はハイランキーになると、すごい迫ってくるというか、やりたく、なっちゃうわけなんですね。はい。だからイケメンのね、方はですね、まあ顔が左右対称な方はですね、おめでとうございますというところなんですが、逆に、顔が左右対称じゃなかった場合、顔とか体が非対称だった場合はどうなるかっていうと、なんとハイランキーの女性は、その人とセックスしたいというですね、この欲求が 25% 逆に低下するんですよ。だからハイランキーの時って女性って、イケメンじゃない、要するに顔が左右対称ではない、体が左右対称ではないパートナーとはやりたがらないんですね。で、一方で、彼氏以外の別な男性としたいと答える確率が 26% もアップしてしまったってことがこの研究では分かったんですよ。つまりハイランキーの女性っていうのは、いい遺伝子を手に入れようという欲求が高まるので、現在のパートナーである彼氏が左右対称じゃない、つまり遺伝子に少し不満があるという場合は、ハイランキーになると他の人としたくなっちゃうよっていうですね、そういう研究なんですよ。だからぜひですね、男性の皆さん顔をチェックしていただいて、自分が、あれちょっと左右対称じゃないかな、体がちょっと左右対称じゃないかなっていうふうに思うのであれば、まあ、ハイランキー近辺のですね、パートナーにはちょっとサービスしてあげるとか、別なね、こうね、魅力をアピールすることによって、つなぎ止めておかないと浮気されるリスクが上がりますんで、気をつけてくださいねと、そういう研究でした。ぜひ参考にしてみてください。なかなか難しい問題ですけどね、まあ、男の浮気ってバレやすいし頻度が高いんですが、女性もですね、実は男性と同じぐらい浮気はするんですよ。男の場合は、同時並行で複数と付き合うんですけど、女性の場合は乗り換えるんですね。そう。今のパートナーから別なパートナーに乗り換えるので、実は致命的な浮気が女性の浮気の方なんじゃないのっていう風にですね、考えてる研究した方もいるぐらいなわけなんですね。まあ、どちらにせよ良くないことではありますけどね。でもまあね、じゃあ自分が、じゃあそういうね、顔や体をしてるってことが分かったところで、ね、浮気されるって分かってて付き合うの辛いですという方いらっしゃると思うんですが、一応安心してください。心理学的に相手の浮気癖を直すための方法っていうのって、いくつか見つかっておりまして、そんなですね、浮気されなくなるための対策の動画が、この動画の概要欄の方から一応見れるようになってますので、ぜひ D ラボをチェックしてみてください。D ラボは僕が作った知識のネットリックスを、目指してですね、作ったサービスでして、本当ネットリックスみたいに様々な、まあ、恋愛からね、仕事に使える心理学までいろんな動画が見放題になってます。ぜひですね、概要欄の方から D ラボもチェックしてみてください。それでは皆さんが浮気されないことをお祈りして、続きは D ラボの方でお会いしましょう。バイバーイ。